野菜を焼いたり揚げたりして出汁に浸すという料理法は、実は1600年代から日本にある伝統的な調理法の一つだそうです。今日はナス、ズッキーニ、キノコ、アスパラ、パプリカ、トウモロコシを使いました。今回ナスは多めの油で揚げ焼きをしました。アスパラとトウモロコシは電子レンジで加熱してから焼きました。野菜によって少しだけ下ごしらえのコツがあります。今日はそれをご紹介します。ズッキーニを切ります。塩を振ります。今回はまな板の上でやりましたが、網の上でやるとさらにいいです。なぜかというと、10分ほど置くだけでこんなに水分が出るからです。余分な水分をキッチンペーパーで拭き取ります。こうすると焼き目もつきやすくなります。また味も濃くなるような気がします。アスパラの根の部分の皮をピーラーで剥きます。食べやすい大きさに切ります。電子レンジで 1,2 分加熱しておきます。この工程は省いてもいいのですが、やると焼くときに火が通りやすくなります。トウモロコシは茹でても蒸しても大丈夫です。今回は電子レンジで加熱しました。電子レンジで6から7分ぐらい加熱しています。加熱したら食べやすい大きさに切ります。加熱をした後でも硬いので、切るときには怪我に注意してください。パプリカの種を取り除きます。この白い部分が気になる方は切り取ってください。この白い部分を切ると形が整えやすくなります。この方法はチンジャオロースみたいにピーマンを細く切るときも便利です。ここまででナス以外の下準備ができました。私はいつも最後にナスを準備します。今回も粉末のかつおだしを使います。もちろんかつお節からだしを取っても美味しくなります。かつおだしをバットに入れます。他の料理ではボウルや鍋で調味料を混ぜることが多いですが、今回つける液体の量を確認したいのでバットで混ぜます。焼き上がった野菜をここにつけていきます。醤油、みりんを入れて、よく混ぜます。鍋に入れて火にかけます。これはみりんのアルコールを飛ばすためです。少し沸いてきたら火を止めて、バットに流し入れます。このタイミングで出汁は少し濃く感じるかもしれませんが、野菜をつけるとちょうどよくなります。ナスを切ります。先に切ってしまうと水につけたりしないといけません。なので私はいつも火を入れる直前に切ります。野菜は揚げると小さくなってしまうので、少し大きめに切るのがおすすめです。多めに油を入れて熱して、皮を下にしてナスを入れていきます。塩を振ります。何度かひっくり返します。もし油が足りなければ適宜追加してください。
しっかりと焦げ目がついたら鍋やキッチンペーパーで油を切ります。ズッキーニを焼いていきます。焦げ目をつけたいので重ならないように並べます。空いているところで他の野菜も焼いていきます。今回は電子レンジで加熱したアスパラを焼いていきます。ひっくり返します。アスパラも適宜動かしてください。火が通った野菜から順次先ほどのバットに入れて漬けていきます。パプリカを入れます。皮の方を下にして焼きます。これも焦げ目をつけたいからです。きのこを入れます。最後にトウモロコシも入れていきます。すべてつけるとこんな感じになりました。どれも少し焦げ目をつけています。今回はお裾分けをしたいので少し多めに作っています。冷蔵庫で3時間以上冷やすと味がよく染みて美味しいです。抵抗がない方はやってみてください。盛り付けて完成です。この料理のポイントです。